インポスター。はい、今回は7月16日のフニンガスです。さて、この見覚えのあるタイマーは何でしょう。よくわかりませんが、ここはフニンガス。初手ボタンがないので最初、これだけんさんに見つかって終わるやつやわ。ハンドガンタスクをしてたから扉閉めて昇降機鳴らせばなんとかならんかな。よしよし、このタイミングで通報されんってことは引き返してくれたみたいやな。そして今通報されたら昇降機右の死人でアリバイもバッチリってわけや。いやー、ナイスサボタージュ。さすがうちインポスターうますぎやろ。あとは初手一緒に湧いたピロヒコさんを口封じにキルしてセレフでもしたら完璧やな。もう勝った。なのうるせえ。なんで久々になれたインポスターでこうなるんや。滅びろこんな村。なんですかこれは。さすがナノさんだぜ。おしがりじゃないんですよ。やっぱりお払い行った方がいいよ。ナギオさんも来てくれるならいつか行きます。もしかして自分の持ちネタだからってわざと言ってます。はあ、なるほど、狙ってタイムマスターをやってるんでしょ。いやー、バレちゃいましたか。実は演出家さんから台本もらってるんですよね。書き直してくれないかな。なんやかんや敗北した。そんなわけあるか。ふざけるな。二度とやるかこんなゲーム。